電気が切る？あれ待ってよ。よっしゃ。これが逆さ富士です。富士山が、上と下から噴火をしています。近づくと警報器が鳴ります。さて、これがですね、今年の、メインになります。何かと言いますとですね、これは干支にちなんで見てください。龍が滝を登っていきます。こういうわけですね。そしてそれで最後こうなってますね。でこういうふうにずっと本当はここ下で子供に遊んでもらうわけですね。そしてこの音、どこにでもある、コンビニなんか行くとトイレにある、音姫というものです。こういった日本人の情緒すごいと思いません？私も日本人ですからね、非常に、リスペクトしてます。そういうことですね。こういったことをまた使って私はインスタレーションをやっていきたいなと思っています。